YouTube 見たことない？ない。あの先輩、うん、もうメンバー入れようかなと思ってるんですよ。なんで？秋元博之を、うん、もう YouTube のメンバーに入れようと思ってるんです正直。え、もうメンバーだと思ってたんだけど。は、あ、もう思ってくれてたんですか？え、だって前のだって打ち込みの時に、はい、準レギュラーでって言われたから、はい、俺は準も準レギュラーの男だと思って日々を過ごしてたよ。なるほどね、うん。ありがとうございます。うん、ところで、ところで、全日本男子柔道コーチ就任おめでとうございます。ありがとうございます。これがすごいよな。なんすごい、コーチ、全日本のコーチになって俺の YouTube 出てくれるのってもう先輩しかいないんで。いや、オファー出せばいっぱい出てくれるぞ。出てくれないです、うん、コーチになるっていうのはまあ個人的には聞いてたんだけど、はいはいはい、正式に、うん、就任されたということで、うん、全日本の中量級ですかね。73キロ、81キロ級担当で、担当の全日本男子のコーチということで、コーチということ。いやー、よかったっすね。よかったのか、まあ責任重大だけどね。責任はあるよ、うん、全部あるよ。責任しかないけど、ね、そう。とりあえず今日は、うんうん、ハロウィンなんですよ先輩。ハロウィン、今日ハロウィン当日なんですよ。これですよね。そう、これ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 、あー、これこれこれです、ね、これこれ先輩持ってきてくれたじゃないですか、うん、これは何なんですか。これはなんかこういうのを着る機会がゆくゆくあるだろうな。あ、なるほどなるほど。今日だね、だからそう、どうしようかなと思ってんのよ。なんかいや、ただ着ても、うん、でもなんかそうなんや、だからそのどっちがこれ、まあこれね、これ着るのはいいですけど、これ争奪戦。いや違います、着たい着たいだとやりにくいから。そうですね、着たい人やめて、うん、着たくない設定にして。あ、なるほどなるほど、うん、そのあ、じゃあなんか勝負して、そうで、負けたやつがこれを着るっていう。あ、いいな。いや、だからしっくり着てないやん、着たいから。着たい着るどうしたじゃん。着たい人をやめてくださいよ。着たい人はやめる。うん、これだってハロウィンで、しかもこれノースリーブでしょ。きづらー、この季節に一番似合わないやつじゃん。いや、全部着たくなー。違う違う違う、パッて始まっちゃったからちょっと考えてなかったんやけど、これを、うん、着る、まず勝負をすると今から、うん、これを、あ、なんかゲームかな、ゲーム、なんか、なんか、うん、なんかクイズでいいやん。まあクイズとかがいいかな。先輩がクイズを多分こういいね、パッて考え、いいでしょ。それが即興で、そう、即興で、即興クイズ、そう、クイズを早押し出して、うん、ああ、でもどうだろう、先に2勝か、うん、先に2勝した、正解した人が、そうですね、これを切ると、違います、負けたやつが切るんですよ。負けた方が切る。そう、だから期待、期待やめて、うん、そのやめ、押すな押すなみたいになってるから、うん、うん、押せる。うわ、これキズラ絶対嫌だ。あ、これあかん、お前。今から先輩が即興でクイズを出すと、出す、うん、それで負けたやつがこれを着て、うん、外で3番勝負。外は、え、外で3番勝負、要するに、あ、これを着て何か勝負するの。何か、外で、恥ずかしいじゃん。恥ずかしいね。 それ恥ずかしい。絶対着る。結構俺近所いるよ。あ、もうガチの勝負してこれ。ガチの勝負です。で、これを着た上で、外で、うん、3番勝負です、うん。それもガチ。それもガチです。やらせなし。やらせなしです。まあ、しかも今日着ても変に思われない日だからね。そうです、ハロウィン。確かに。だからリスクはだいぶ、そう、少ないんです。ノーリスクだ。ノーリスクです。ノーリターン。ノーリスク、なんもないじゃん。なんもない。え、何系、何系クイズ。いや、だからその先輩が、結構俺、得意だよ。クイズ。クイズは。2連勝で勝ちですね。謎謎とか得意。はいはいはい、わかりました。もうその人の名前でいきます。あ、いいね、いいね。はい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 。で、2連勝したの勝ちですよね。2連勝したの勝ち、はいはい、勝ち、うん、だからもうバッて言ってください。うん、わかりました。あ、もう、うん、はい、有名な写真家といえばレスリー・キー。正解。よっしゃー。イエス。誰、レスリー・キー、誰、ブルース・リー、誰。よーし、よしじゃなくて、初耳だ。いや、でもキーって言ってたじゃないですか。うん、すごい早かったよ。うん、レスリー・キー、キーキーキーです。おめでとう。ありがとうございます。よーし、本当に若干ドンマイは早かったから。若干ね、もう若干です。ありがとうございます。結構いいレベル持ってる。ありがとうございます、うん、
だからもうリーチですよね、一応。はい、わかりました。早くない？ありがとうございます。もうこれもうめっちゃ瞬発っすよ、うん、はい、いきますよ。北野武志。違うわ。やばいわ。正解。よーし武志。はっ、ちょ待って、やばい、天才。やばい。え、違う。あ、でもこれ、ちょっと、ほんまに天才です。え、俺ほんとこの人すごいわ。なんで、え、しか思い浮かばなかったの、逆に。いやいや、あ、待ってください。北野のキーを知らない、誰それ。いや、あのちょっともうほんまこれもリアリティすぎてすごいわ。もう全然説明していい、うん、あのクイズ出すこと俺知ってたんですよ。いや俺も知ってたよ。いや、じゃなくてレスリーキーって、レスリーっていうこともしてて、キーって言ってそれ被してきたじゃないですか、うんうん、先輩めっちゃ早かったじゃないですか、うん、で、その後に先輩が北野キーっていう女優さんがいるんで、うん、次2問目に北野って言って、うん、で、大体レスリーキーが1回目に来てるから、うん、普通キーって言うと思ったんですよ。あー、で、先輩が北野って言ってキーって、お、まあ、待ってたんだ。待ってて、で、それでブブーってなって俺がたけしですって言って正解だったんだ。そうなんだ。で、2連勝で、で、これを着さすっていうのを、うん、さっき打ち合わせしてて、うん、ずるっ、超えてく、そっちじゃないね。そこじゃない。超えてくんのやめて。ああ、そういう打ち合わせをしてたよ。打ち合わせしてた。全然してなかった。いや、その、ほんとこれを先輩に着さすために、その、もう、大やらせよ。だから、こう打ち合わせして、ね、勝つっていうのをやってたんだけど、先輩がその上その、リアクションだったわけね。そうなんだ。いや、たけししか、世界のたけししか、頭にパッて思い浮かばない。その、なんていうの、その、キーで来てるからさ、またキーで被せてくると思うじゃないですか。ああ、1回目の質問に引っ張られる。そうそう。まあ、でも結果的に、まあそれで、うん、一勝一敗だ。一勝一敗。で、あっち向いていいですよ、最後。そうだね。あっち向いてほいで負けたやつがこれ切ることに。いいね。はい。お願いします。あっち向いてほいは、一発勝負。一発です。入ってる。お願いします。負けたやつがこれですよ。切るね。で、外で3番勝負です。せーの、最初はグッジャケポン、アイドル勝負、初めて、おい、いやーうわーうわーいやーいやーうわーいやー来たいやん、絶対首下がりかる。いや、ちょっと痛めたし千賀のフォークぐらい落ちとったね。千賀のフォークぐらい落ちてた、首が。いや、できるだけでおもろい人っているんや。うれしい。つきます。巻き毛、こ回らないよ、これは。これ、もう、帽子は前から似合うって言われてる。本物や。やばい。ハッピーハロウィンや。あー、いいよ、あー、いいっす。いや、ハロウィンとは言えよ。恥ずかしい。ノースリーブだよ、冬に。3番勝負で負けた方がブラジリアンワックスやっていこう。お願いします。最初なんですか、先輩。最初はやっぱ 50m 走だよ、ね、50m 走。シンプルなやつだ。シンプルにここでいいですか、ここで。なんか、すごい人いるんだけど。あの、取れ高気にしちゃってるんだけども。取れ高ホスト出てんの。いや、先輩、その出てる、取れ高ホストが出てる。先生、拷問やな。すごい。大丈夫です、ありがとうございます。レディーゴーで行くね。レディーゴーでいきます。シンプルにいきますよ。レディーゴー。いやー
早い。待ってよ。待って。じゃミスター、ミスター。いやでも、やっぱ早い。じゃミスター、そういうとこも勝負なんだよ。で、次は、次はドッジボールですね。ルール教えてください。でここにボールが置きます。はい、置きます。はい、じゃんけんします。はい、勝った方が先行です。はい、先行の人がすぐボールを取ります。はい、でもいつ投げてもいいです。なるほどなるほど。もう線とか何も関係ない感じで、もう先行超有利で当てた方の勝ちですか。そう、ダイレクト当てたってこと。ダイレクトで当てたらってことですよね。そうで、でもキャッチしたらもちろんオッケーオッケー、あの映りますよ、あのあれが。じゃあ、あっち向いてほい、あっち向いてほいでボールじゃんけんしていいですか。あ、いいよ。ボール決めるのあっち向いてほい。いや、あっち向いてほいが終わった瞬間もう始まるでしょ。そうそうそう、勝った人がボール取って。そうそうって絶対理解してなかったし。疲れちゃって、ちょっと息上がってるし。いや、ちょっと最初はグー、じゃんけんほい、あいこしょ、あっち向いてほい、じゃんけんほい、あっち向いてほい、じゃんけんほい、あっち向いてほい、じゃんけんほい、あいこしょ、しょ、あっち向いてほい、じゃんけんほい、あっち向いてほい、じゃんけんほい。これはちょっと待って、これはやめて。こうできないから。勝ちすぎて勝ちすぎてやめた。顎でお前人を使いおるやろ。お前わかります。最初はグッジャケットイ、あっち向いてほい、ジャケットイ、あっち向いてほい、ショーショーショー、あっち向いてほい、ジャケットイ。ちょっと俺はやめて。一回バウンドして、しかも右って。ちょっとそれはダメだって。そこはスポーツマンシップに戻っていこう。そのこれはやめて。誰とじゃんけんしてんの。誰なの。まず誰。一体何と戦ってんの。最初はグッジャンケンポン、あっち向いてホイ、ジャンケンホイ、ジャンケンホイ、ショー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 、ジャンケンホイ、あっち向いてホイ、ジャンケンホイ、あっち向いてホイ、ショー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 、最初はグッジャンケンホイ、あっち向いてホイ、ジャンケンホイ、あっち向いてホイ、ジャンケンホイ、ショー。キッ、なんこれ、全然始まらんやん。日が暮れる。ハロウィン終わっちゃうから。ハロウィンだけの特別仕様だ。ごめんごめん。ハロウィンじゃなかったら捕まってるから。そうだよね。ごめんごめん、こんな長いこと言いさせて、この状況で言います。最初はグッジャケホイ、あっち向いてホイ、ジャケホイ、あっち向いてホイ、ジャケホイ、あっち向いてホイ、ジャケホイ、ショー、あっち向いてホイ、ジャケポン、ショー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 、あっち向いてホイ、ジャケホイ、ショー、あっち向いてホイ、ジャケホイ、ショーショーショー。ホイ入れて、ずっとショイでやんのやめて。ショイはやめて。ホイにして、あっち見てホイだから。ショイショイショイ、タイミングがずれるのよ。タイミングがずれるの。ずっとショイだと。ホイを入れて。あっち向いてホイで。うん。やっぱメリハリって大事じゃん。ちょっと焦っちゃってんだよね。アイコが多すぎて。その変な格好してる方がちゃんとしたこと言ってるから、もうおかしいんよこれ。どういう状況？50m 走より疲れてる。最初はグッジャケッポイ、あっち向いてホイ、ジャケッポイ、あっち向いてホイ、ジャケッポイ、ショー、あっち向いてホイ、よしだー。早く、つえー、よし。だってもうあっち向いてホイが終わった時点でもう油断した。ああ、もうあれで負けて、うん、もうその勝負に負けたと思ってるから。2連勝。このゲーム面白いっすね、結構。いや、結構ドキドキハラハラすんね。いいっすね、これは。いい、秋元さんの2連勝っすかね。よし。だからもうラスト勝った方が勝ちにしてくださいよ。特別ルール、特別ルールですね。ハロウィン特別ルール。そう、ハロウィン特別ルール、特別仕様で、特別仕様で。とりあえず、このラストゲーム、うん、ラストゲーム何なんですか。これ使います。あ、フリスビー。フリスビー、あ、めっちゃ得意。これを遠くに飛ばしたもん勝ちってことですね。そう。オッケー。だからもう思いっきり言ってくださいよ、うん、ガーって。うん、全部から、もういつでもいいっすよ。いい、大丈夫。はい、あ、はいはいはい、はい、おお、はいはい、おお、結構すげえわ。結構いったじゃん。いったいった。全部軽かった、軽かった、軽かった、逃げろ逃げろ逃げろ、ボール持って、全部ちょっと逃げろ逃げろ。やばいやばいやばい
どっち、どっちかが開いたり閉まったりしとんちゃう。おうおう、開けた、開いた、開いた。あれ先輩から先輩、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 うん、甘く見ましたね、僕たちのこと。あの、管理人さんが変な目で見てるから先輩、いや、先輩、今日ハロウィンなんで大丈夫っす変な動きしてるいや、もう、欲しがっちゃってんのよ大丈夫っすか大丈夫なわけないでもなんか、なんか、ありはありっすね。いや、先輩、ありはありっすよ。え、いや、たぶん、あの、いくらハロウィンとはいえね。延長ってな。え、今年35歳なの？エントランス延長って。先輩、延長しました、今。え、いやいや、延長すんな。今、なんか延長って出てきました。長すぎて切れた。おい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 走っていった人と会ったからいや、地獄よ地獄よ。で、前最後あったっすね、人と。いや、ガチでこのタイミングでマンション、このマンションに住んで一回も会ったことない親子と会ったマンション、退去するんじゃない？あ、さっきの方、さっきの家族。いや、それはありえ、こんな人がね、おったんかっていう。いや、ちっちゃい子供が引きずってたもんねハロウィンといえど、いえど。で、お父さんが、あの、ハロウィンだから、ハロウィンだからハロウィン、ハロウィンあ、ハロウィンだから、この人はこんな格好なんだよ、言い聞かせてくれてた。なるほどね、ハロウィンなんだよ。ハロウィン、ハロウィン地獄のタイミングでしょ、あれ。いや、あれは最後、マジおもろかったっす。いや、いや、エントランスで、ブワーって、もうほんま神、もうやばいよな、うん、あれで会えるんすね、やっぱ。ほんね、あれすごかったね。やっぱり、いや、会えた、会いたくなかったね。いや、会いたくないけど、やっぱ持ってる人って会えるんだ、そこ人と。あのままさ、やっぱり動画的に会わなかったら、うん、まあまあなんとなくおもろい感じで終わってたんですけど、うん、最後会ったから死んだっす。いや、しかも一回も会ったことない人で、あの、子連れ。お父さんが子供に何て言ったの？ハロウィン、ハロウィン。あー、マジ死ぬ。ちょっとダメだ。ちょっと待って、あの、あれ一回撮りたいんですよ、先輩。あの、こっち来てください。あの、はい、あれ撮りたいんですよ。あの、いいっすか、先輩も。うん。あの、コムドットさんっていう YouTuber がいて、で、あの、その、さっきちょっとね、YouTube 見てたけど、あの、ちょっとあれ、携帯ある？あ、これこれ。あの、チャレンジ系の？ちゃ、コムドットさんっていうね、YouTuber さんがいるんですけど、うん、でこれやりたいよ。これやろう。そう、これやりたい。シンプルに。で、その後どうするの？コムドットです。コムドットですよって言ったら、うん、え目乾くんだけど。あの、ひろゆき、え、ひろゆきからなの？じゃあ、こういう感じです。こういう感じ。え、ひろゆきから。そう、ひろゆき。なんか、じゃあ僕やる、リハーサル。ひろゆきやって。ひろゆき。だが秋元ひろゆき、ゴーモテゴー、りょう、コムドットです。コムドットですな、タイミング難しい。むずい。マジでむずい。やりたくない、これ。まあでも、今の感じでいいんじゃない？そう、そう、そう。ひろゆき。そう。ひろゆき。いきますよ。はい。
ひろゆき、タカ、秋元ひろゆき、ゴーモンでゴー、りょう、ゴーモンでーす。いやいや、一発でいた。一発一発っすね。もう一回、もう一回来たよな。もう一回、もう一回、もう一回ですか。今みたいな感じで、うん、秋元ひろゆき、ゴーモンでゴー、りょう、ゴーモンでーす。ゴーモンでゴー。一番いいよな。一番いい。ってことで行く？行きますよ。ひろゆき、タカ、秋元ひろゆき、ゴーモンでゴー、りょう、カムロットでーす。こんな大の大人がやる？この昼間からハロウィンの日。トップ YouTuber のまで大パクリやから。そう、あのこれやりたかったんですよ。いや、これ せめてコムロットですのとこは変えない。いや、大パクリな。いや、そのまあ、トップ YouTuber じゃないですか、うん、コムドットって。もうそれパクりたかったんですよ。あれなんかずっと見ててさ、いつかやりてえなと思って。やりたくなるね。そのなんでメンバーもおらんからさ、もう2人がもうメンバーみたいなもんやんか。だからもう今後、うん、この3人で撮影するときはこれやんの毎回。そうそうそう、もう一回もう一回やって。ひろゆき、タカ、秋元ひろゆき、ゴーモンでゴー、りょう、カムドットです。おかしいですね。コムドットになってきてる。おかしいよ。俺はそれぐらいやらないと絶対そのなんていうかな、何もないやん。いつもさ、いや、いつも俺の YouTube でさ、はい、どんまいかアバタですみたいな入りやんか。 あれってやっぱ掴めないんすよ、ファンを。あ、掴みたい、掴みを。そう、掴みをしっかりしたいから、ひろゆき、タカ、秋元ひろゆき、ゴーモンでゴー、りょう、コムドットです。おかしいでしょ、これコムドットやん、これコムドットやんなって、これ。いや、じゃあ、あの、やっぱね、まあでも、上手くなりたければ、人の真似をしろって。ああ、なるほど、なるほど。確かに、俺も野村さんのそれだけ真似したから。そうそうそう、そういうことなんですよ。そういうことだよね。だからやっぱりこのね、うん、このなんていう、その掴み、YouTube って、やっぱり、その飛ばされるんですよ、YouTube 見る人って。は最初の入りが、例えば、はい、どうも、ぐらいやったら、あ、この子も元気ないな、みたいな。で、あの、YouTube 見てる人って元気をもらいたいから見るわけじゃないですか。そうなんだから、最初に、ガッていう、ガッていう、つかみが。つかみが、あら、ないといけないから、やっぱ、最初に心をつかまないといけないよ。確かにね。YouTube っていうの。だから、その、だから、先輩ちょっと言ったんです。ひろゆき、タカ、秋元ひろゆき、ゴーモンでゴー、りょう、コムロットです。つかめてる。つかめてるよね。だんだんしっくりしてきてるもん。確かになんか、僕たちのこう、息も、合ってきてる。合ってきてるんや。なんか、ちょっとテンション上がり始めた。そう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 。だから、やっぱ、これをやっぱ続けていかないと、俺もさ、やっぱ、もちろんね、こう、先輩カメラ撮ってくれてる、うん、こう撮るときね、先輩も忙しいから、うん、その毎回は出れないよ、うん、だから今後はまぁ、ちょっと出るときは、いや、10万人に、もうすぐ10万人なんで、うん、この10万人からちょっと力を入れていくにあたって、うん、あの、まあ、先輩の力もそうだし、必須やん、この人、うんうんうん、正直ありがとう。いや、先輩の力さえあれば、うん、行くんすよ、多分。本当に、うん、こんな感じになる。だからその入りがあったから、そのさっきのやつやってもらっていいですか。はい、うん、ひろゆき、タカ、秋元ひろゆき、剛毛でゴー、りょう、カムロットです。剛毛でゴーってどういうこと。秋元ひろゆき、剛毛でゴー、それ悪口だからね。オープニングでこの人必須って言ってる人の悪口を言って、コムロットです、おかしいでしょ。もうやめようや。あんま言わんとくらしい。いや、そんなこう見たら何もないねんけど、うん、同じ目でなってる。人望すごい言うな。すごくないし、別に。